あとで手を入って遊んでんの？楽しくて仕方がないんだよね。投げて投げて。取った。すごいね。うん。取った。
どうぞ。すごいね。出た。ちょっと眠たいときのあんた。食うからダメ。食うからダメ。じゃんね、でもね。いいバラしたらやると思ってる。開いたね。